この人は正しい敬虔な人で、イスラエルの慰められることを待ち望んでいた。聖霊が彼の上にとどまっておられた。まだそのキリストを見るまでは決して死なないと聖霊のお告げを受けていた。彼が御霊に感じて宮に入ると、幼子イエスを連れた両親がその子のために律法の慣習を守るために入ってきた。するとシメオンは幼子を腕にかき、神を褒めたたえて言った。主よ、今こそあなたはあなたのしもべを御言葉通り安らかに去らせてくださいます。私の目があなたの御救いを見たからです。御救いはあなたが万民の前に備えられたもので、異邦人を照らす啓示の光、御神イスラエルの栄光です。父と母は幼子についていろいろ話されることを驚いた。まだシメオンは両親を祝福し、母マリアに言った。ご覧なさい、この子はイスラエルの多くの人が倒れ、まだ立ち上がるために定められる。まだ反対を受ける印として定められています。剣があなたの心さえも刺し貫くでしょう。それは多くの人の心の思いが現れるためです。アメン。今日はこのところから救えたものと題目で話したいと思います。昨日は、キャンダラスですでたくさんの方が集い、神の前で礼拝したことを思い感謝をいたします。今日は、本当に会いたかった、パニさんのお母さんも遠いところから朝早い時間に出発して教会に来てくださいました。で、会うということは心にドキドキするものがありますね。ここにはお林さんも不思議のように教会に導いていられて、来週いらっしゃるんだろうかなとか、いらっしゃる時はもう心をドキドキして嬉しいですね。それを表現すればね、ちょっとてらいなんて恥ずかしくてあまり言えないんですけども、人と会うというのは、いや、こんなに嬉しいんだなということを改めて思いました。やっぱし人と会うというのは、皆さんどうですか？日曜日に全部と会うと言って会いたいという願う人もいるけれども、会いたくないという人もいるかもしれませんけども、私は皆さんと会うというのは本当に嬉しいですね。今日はイエス様を出会った人の話が出ております。シメオンという方がエルサレムで幼子イエスを出会ったという、その出会うことを本当に彼自身は喜んでいて、今日の御言葉が語られております。幼子を自分の胸に抱いて神を褒めたたえる。自分が本当にあなた約束通りに私にこの救いを私の目で見ることができる。私は安らかにさらせることができるんだという、本当に彼自身はイエスと出会ったことを自分の人生の中で一番大切に幸せに思う出来事が今日記されております。
人と人が会うというのは、出会うというのは不思議なんですね。まさか私が日本に来て、皆さん一人一人をこのように出会うというのは不思議で不思議でたまらない。本当に素晴らしい方と共に神様が会わせてくださり、共に信仰を持って一歩一歩進められることをよく考えてみたら不思議なんですね。皆さんも韓国からチョンさんという牧師がここに来て出会うっていうのは夢もなかったと思います。そのように人と人との出会うことも不思議なんですけども、今日このシモンはイエスと出会った。その出会うことが救いを見たという一言で語られております。シメオンにとってこれは神様が約束したですね。あなたは救いの方を出会うまでには死なない。彼は正しい人で経験の人ですから、その神様の言葉を信じて、いい生涯でしょうか、生きている間彼はそれを待ち望んだ。で、ある日宮でそのご両親に抱かれていらっしゃっているイエスを出会って、彼は聖霊によってこの幼子こそが神が約束なさったメシアであることを彼は聖霊によって悟りました。このイエスと出会う人は聖書にはたくさんおります。マリアも不思議ように乙女マリアが御誓いの話にそれを信仰を持って、人間としてはできない乙女ですから、でもあなたの契約だったら私の身にそのようなことができるようにと、不思議ようにイエス・キリストを自分の体に受け入れました。イエス・キリストが世に生まれるというのは、今まで私たちが見たようにさまざまな人たちが、まだその人たちは我々予想外の本当に弱い人々、本当に注目されないその人々がイエス・キリストの出会うことに立ち会うんですね。その中でこのシメンという人は、その中においても本当に大切な言葉を我々に語られております。彼はこのように主を褒めたたえるんです。主よ、今こそあなたはあなたのしもべを御言葉通り安らかに去らせてくださいます。私の目があなたの御救いを見たからです。このシモンの話というのはクリスマスの意味をはっきり語っております。この幼子イエスを出会ったことによって、彼らは自分を安らかに去らせてくださるという、ちょっとね、これは分かりやすく言いますと、人間はみんな去らせる、去らされる。これ死ぬということは、理解しやすいんですね。いずれかは自分がこの世からさらされる、消えるでしょうか。何という表現でしょうか。でもこのシメオンが安らかにさらされてくれるという、イエス・キリストがなぜ世にいらっしゃったかと言いますと、人間は死ぬことが終わりではない。どんな人生においてもみんないずれかはさらされる。
自分の意思があってもなくてもいろんなことでいずれかは世から離れてしまう。でも平安の中にさらされているのはなかなか言えない問題です。残された家族たちは、お父さんはお母さんは安らかに眠りましたと言うけれども、本人は自分は安らかに去られるよというのはなかなかできない。不思議なんですね。私もたくさんの方々の認証でしょうか、最後の時に立ち寄ったことあるんですけども、少しでも希望があれば世にもっともっと言い続けたい。まだ世を去らせたくない。それが本音なんです。でもこの人は、あなたを見たから私は平安のうちに去らさせてくださいましたと言ってるんです。大きな奥義が入っております。イエス・キリストが世にいらっしゃるというのは、真の安らかに去らせてくださる永遠の命を彼はイエス・キリストと出会ったことによってそれを受け取ったんです。まだ彼はこのように言っております。31節ですけども、御救いはあなたが万民の前に備えられたもので、異邦人を照らす啓示の光、御民イスラエルの栄光ですと書かられております。ここにもイエス・キリストが世に生まれるクリスマスの深い意味があるんです。私は日本に来て公園とかで子供たちに紙芝居をやったことあります。紙芝居を持っていて、土曜日に公園に行って「はい皆さん来て」って、その時は私日本語も、今も下手なんですけど、その時はもっと下手だったんですね。でイエス様話したらね、子供たちがね「アーメンそうめんラーメン」とかね言うんですよ。ね、で私何回も「あなたはどこの国の人?」と言われるんですよ。下手くそな日本語でね。で私は天国の人だと言うんですけどね。今もうその子供たちが今もアダムに残っております。一人が私ものすごいいじめるんです。もうなんか話したら「ラーメン、アーメンそうめんラーメンの人来たよ」とかねよく言ってね。で彼は鍵っ子です。その時岩が誰も家にいない。で寂しかったです。で私優しいと言ってるから私いじめるわけです。で日本は大体よその宗教だと言ってキリスト教をなかなか受け入れられない。それよく実感いたしました。イエス様って西洋の神でしょ。日本には日本の神がいるんだよということをよく私は耳にしました。確かにそう言われる方はたくさんいますけども、このシメオンは異邦人のためにと大きなことが彼は予言しているんです。イエス様はイスラエルの神だけではなくすべての人々の救い主であること。私日本に来て京都の石成じゃなくて京都のね伏見区でちょっと生活したんだけど、伏見区の伏見町があるんですよ。
天皇の今長男ですね。でその下に古い昔の日本の家があるんだけどお寺だと思ったんです。で私はその時にもう日本はあまりお寺多いから私と会わないんですね。お寺は見ないようにしたんだけどある日そのお寺を通ってちょっと違うなと思ったんです。お寺の入り口に小さい看板に十字架が書かれてるんですよ。なんでお寺でいやいろんなことやってるなお寺でやりながら教会もやりながら何でもやるんだなとふと思ったんだけど教会ここにこう神社あるんですね。日本でこう下り下にある神社なんですか。靖国神社、そこの隣に教会があるんです。ニューキリスト教団の教会、立派な教会があるんです。靖国神社を囲まって教会がいっぱいあります。多分宣教師たちがもうキリスト教でまあやっつけるじゃないんだけど重要な場所だからそこにわざと教会を建ててもう良い印象をさせようかしたかそれは分からないんですけども日本の人にも靖国も大聖地であり天皇も大聖地なんだけどキリスト教は西洋の祝福ではない。キリスト教はこのイエス・キリストは狭い人だけを愛して狭い小さい国だけが自分のね国もう大事にする神ではなく全世界全宇宙を愛していらっしゃる神だと、それがシメオンはイエスと出会った時にそれより異邦人を照らすというような表現を語られています。まだイエス・キリストはこのように予言しております。反対を受けると皆さんご存知のようにイエス・キリストは悪いことをなされなかった。本当に弱い人々、病気の勝ちの人々、本当にねいじめられている人々、もう人に除外され無視され一人ぽっちで本当に孤独感に陥っている不安に陥っている人たちを訪ね彼らを勇気づけて癒して励ましたにもかかわらずイエス様は反対を受けその結果がイエス・キリストは罪なき人とありながら知りながら十字架で死なれました。それがシメオンはイエス・キリストを予言しているんです。だからシメオンの今日の御言葉はクリスマスって何ですか。この幼子を見た時に自分が救いに預かった私が救いを見たそれは何ですか。これはクリスマスイブなんです。真の平安の中でさらされる。私もいずれかはさらされるんです。死んだ後に子供たちはああ父は安らかに寝ました言えるかもしれません。本人は違うでしょう。本当だ生きた私は自然だそれは本音です。それ言わない言ってももうその苦しいその時我々はいずれかはそれをその時が来ます。でもイエス・キリストを信じて永遠の命が与えられるそのためにイエス・キリストは世にいらっしゃったんです。人間は罪深いなんです。内面には誰も言いたくない知らされたくない
人間は今日の御言を見ますとこのように語られております。それは多くの人の心の思いが現れるからためですと記されております。人々が自分は悪い人だといつ気づくかと言いますと、相手と出会うことによって自分を気づくんです。人々がいつ自分が罪人であることかを悟るかと言いますと、イエスと出会うことなんです。聖書と出会うことによって人は人として自分を認めるわけなんです。決して人は自分を認めたくない。悪い人とは、誰か私にお前悪い人だと言われると喧嘩するんです。何言ってるのとかね、もうバレるまでには私は善人だよ、正しいんだよ、バレちゃったらもう真っ赤になるかもしれません。バレるまでにはもう一生懸命に、だからそれみんな嘘言って世をさらされるんです。でも神様は騙すことができます。私たちが本当にこのイエス・キリスト世にいらっしゃって、クリスマスって何ですか、なぜ世界の人々が喜んでるんでしょうか。この人の予言通りに真の平安が全ての人々を光を照らす。見舞いに出た時に、ああ主よ、私は本当につまらない人間です。私の罪があなたを殺しました。でもあなたはその十字架で私を許してくださいました。これがクリスマスイブなんです。だからクリスチャンたちはいずれかはさらされるけれども、イエスと共に歩むならば安らかあなたの御手に委ねますと言えるんです。なんと幸せな生き方でしょうか。先生、クリスチャンだったら悪いことしたらダメですか。できる限りしない方がいいです。でも大きな手術のうちにすぐ歩いたり、それ治ることはありません。時間がかかります。できないかもしれません。でもイエス・キリストを信じたら、あなたは永遠の命が保証されます。なかなかね、日本の方はいろんな質問します。先生、イエス様以外は救いありませんか。ありません。なぜですか。イエス様はイスラエル人の神じゃないですか。日本には日本の神がいます。それ信じればいいじゃないですか。そうです。それ信じるのもいいけれども、本当の救いには確かありません。もういろんなことありましたけども、私は今日朝もう一度皆さんにお願いしたい。イエス・キリストはなぜいらっしゃったのか。なぜ世のある地球にあるさまざまな人々がメリークリスマスとしてイエス・キリストを受け入れるか。なぜクリスチャンたちは潰れそうになっても、もう本当に大変な時にあっても苦しみながら、でも主よありがとう感謝できるか。それが深い奥義があります。私たちにはこの安らぎが待っておるし、自分の罪のために死んでくださったその方が、私たちが信仰を告白し、あなたこそ私の神であり、あなたこそ我が全てですよという時に、聖霊様が私たちの心の中に誰も味わえない、誰も理解できない、誰も悟ることができない、その聖霊を与えてくださるんです。その聖霊によって生きる。
もう自分が罪もないよ、自分が正しいよ、自分は立派よ、そのような傲慢な生き方ではなく、自分は弱い、自分は潰れそう、自分は本当にできない、本当に小さい器にもかかわらず、この信仰の上に聖霊様が誰もわからないように我々に乗り越えられる道を備えてください。不思議な生き方がこの信仰の歩み方なんです。ぜひクリスマスって神に感謝しましょう。イエス・キリスト世に生まれたことを悟ったものとし、この目で救いを見た人として、イエス・キリストを迎え入れ、心から感謝し、褒めたたえていこうではありませんか。ではお祈りいたしましょう。天のお父様、感謝いたします。メリークリスマスと真の叫ぶことができ、安らかにいかなる時にあってもさらされる準備が整えられていることを感謝いたします。あなたはこの世の光としていらっしゃったイエス・キリストを私たちを通して日本にいろある愛する兄弟姉妹たちにこのイエスを紹介し、真のクリスマスを紹介することができるように一人一人を祝福してください。東部業界に属する者たちがこの命に預かっているこの大切さを忘れず、常に喜んで生きることができるように祝福してください。今よく目が見えない、今不安に陥り神様に頼っている里三重姉妹13人の家にも神様が慰めを与えてください。不思議なことを起こさせてください。この祈りを感謝してイエスの皆によってお祈りいたします。アーメン。